ゾウです。そしてチビゾウです。今回はだな。リクエスト来てたので、面白認証システムを見ていくぞ。人類を煽り散らかしてるってなんなのさ。まずはこういう画像認証システムだが、私はロボットじゃありませんって証明するやつですな。博士太郎の画像をすべて選択してください。絵面がさすげーもじゃもじゃだよ。博士太郎はこの3つだと見た。間違ってたらマジでごめんなさい。という画像認証システムだけでなく、こういう文字認証システムの煽り散らかしてくるやつもあるぞ。と言いますと？まあランダムで文字列を生成するからたまにはこうなる。小学生並みにストレートな煽り方だな。おい、ちなみにもっと具体的なディスり方だと、うんこね、というバージョンもあったりする。 AI が残念な方向に進化した世界線でしょうか。という2種類の認証システムを見ていくぞ。片やコラ画像、片や偶然の産物ですか。そんなところで前置きは終わり。それでは本編行こう。まず最初は画像認証から見ていこうかね。認証システムというより間違い探しだろこれ。じゃまずは有名人シリーズ。近藤春菜の画像を全て選択してください。え、この問題全部丸じゃん。ハロなんて言われたらよ。じゃねえよしかわかんねえよ。ちなみに正解はこうだ。こう見ると結構似てますな。続きまして、雷かっこ芸人のタイルを全て選択してください。明らかに色が違うじゃねえか。これは雷のお二人と明治の岩倉使節団の写真が似てるってやつだな。ここまでアップにするとさすがにわかるぞ。じゃ少し難易度を上げて、スキマスイッチのタイルをすべて選択してください。またもじゃもじゃだらけだ。スキマスイッチとトータルテンボスの一騎打ちと思いきや、しれっといる若き日の具志堅用高。ちなみにボーボーボー入れると意味不明なことになります。そして芸人さんだと、機体のタイルをすべて選択してください。作ったやつ絶対悪意あるだろこれ。正解はこの4つだと思います。この問題の正解は誰がどうやって判断すんの。じゃ続きまして、漫画編。鬼滅の刃の画像をすべて選択してください。思いっきり答え書いてて草。でも結構似た感じの応援だね。言われてみると確かに似てるもんだな。じゃかなり難易度を上げて、上杉達也の画像をすべて選択してください。ごめん、ガチで違いがわからん。ちなみにアメトークでこんな問題が出た際は、作者の足立みつる本人が上杉達也はどれだクイズにまさかの全問不正解、あんなのわかるわけないだろと衝撃コメントということがあった。じゃあそれ誰が全問正解できんだよ。ちなみに朝倉みなみバージョンもあるよ。両方正解できる人この世に存在しない説。そして漫画編最強の難易度の問題が、40代の荒木ひろひこの画像をすべて選択してください。この人の年齢はマジでわかんねえよ。ちなみに正解はというと、こんな感じらしい。これ全部50超えてるとかマジでバグだろ。というわけで画像認証は終わり。続いては文字認証だ。画面が絶望的に汚いっす。それじゃあ行くぞ。このタコス、これはディスられてるのか。このメキシコ風情ができない意味なんじゃね。人類が追いつかないレベルのディスり方しないでください。続きまして、ザコが海馬社長かな。甘いぞ遊戯、滅びのパワーストストリー。なんで海馬っぽいのが何個もあるんだよ。それじゃあ話を戻して、ドブス、カエンカス、イパーコス。すげえ、悪口が止まんねえ。モラハラパワハラ何でもありだな。そして平安時代の人にも煽っていくスタイルよ。こんな言葉が飛び交うなんて世の末だわ。海側がそれを言っちゃうのかよ。そして文字認証はただ煽ってくるだけではなく、見つけててな感じに驚かしてくるやつもある。真夜中に見たら普通にビビるわこんなもん。他にも許さぬという一生追いかけてきそうなやつだったり、背景も相まって怖すぎません。これ震えてろという西野カナアンチのつぶやきもあったりする。なんかすっげえしょうもなく見えてきたわこいつ。そして後ろを見てと言われて後ろを向くと、なんかそこには落ちる。ここの文字なんで後ろ向いたら下ネタが待ち構えてんだよ。しかし芸術点高いなこれ。偶然とはいえただのセクハラだからね。ちなみにと書いてそうで実際は書いてないやつもある。世界一しょうもないチキンレースを自動生成すな。他にもホモトネタという
ベンチに一人の若い男が座ってそうなもん。次に行きましょう。次に。あはん、行くと逆にこっちが大丈夫って心配になるようなものもある。だったら流さなければいいだろうが。からの、バブミからのクソ笑う。情緒不安定かな。ちなみに、海外ではむしろロボットの方が通過率高いだろって感じの認証システムもあるそうだ。我々はそもそもなんて書いてるかすらわかりません。というわけで以上、面白認証システムでした。逆にロボットの方が通過できそうなやつばっかじゃねえか。まあ特に言うこともないのでこれで終わり。じゃあな。動画を見てくれてありがとう。チャンネル登録、高評価も喜んだぜ。